今日はどうしてドッグダイヤモンドのホテルは24時間360日完全にケージフリーなのに事故がないのかっていうところの本質的な話ですね。今日チアワの子お試しに来てくれましたけども、ジョイフルのドッグランで噛まれてたそうなんですね、他の犬に。で、噛んだ方の飼い主さんはずっと携帯自体で謝りもしなかったそうですけども、まあ、ジョイフルのドッグランだったらもうありがちなエピソードだなと思いました。まあ、環境ですね。そういう空間だったらそもそも作らない方がいいと思います。で、そういった交渉事項をなくすために、やっぱ一番手っ取り早いのは、一度でも噛んだ犬は入っちゃダメっていうルールにすればいいんですけども、結構どこのドッグランでも、まあ、全国各地交渉事故はめちゃめちゃ起こってますけども、まあ、常習犯の犬、飼い主さんは何度も何度も他の犬を傷つけたりしてますね。先日、ある地方のドッグランを運営する会社に勤めてること、話す機会がありますけども、やっぱりその、特に週末は交渉事故がものすごいあるみたいで、もう、かわいそうなぐらいでしたね、話を聞いてると。で、まあ、民間のドッグランなので収益もあってだと思うんですけども、なかなかその噛んだ方の飼い主さんを出入り禁止するっていうことはしてないみたいですね。まあ、収益のこともそうだし、そもそも言えないんでしょうね。そういうところがあるようです。で、じゃあまあドッグランではないですけども、同じようにフリーでホテルを営んでるドッグダイヤモンドがどうかっていうと、過去に一度でも噛んだ履歴があるという子は受け入れないですね。どんな理由があってもですね、噛んだことがあるけども試してみたいって言っちゃう人もいますけども、絶対嫌ですよね。なんでうちで噛むか噛まないか試さなきゃいけないんだって思いますよね。ゼロでいける一つの理由はそういう考え方。もっと言うと、噛む気質が残ってる犬種は繁殖はもうやめた方がいいんじゃないかなと思います。たくさん犬種を言うと怒られちゃうから、ピットブルとだけ言っときますけども、まあ現代の飼い方に即してないじゃないですか。もう現代の飼い方ってもうほぼ愛玩犬ですから、噛む力が強いとか誰かをやっつけようという気質があるとか、少しでも根底に残ってる犬種に関しては繁殖を制限しても誰も文句言わないですよね、はっきり言って。まあ愛好家は文句言うかもしれないですけども、傷つけられてる人たちの方が圧倒的に多いですから、文句言わないと思います。出頭の衝突で柴犬の子が傷を負わせたことがありますね。それ以来柴犬の預かりは中止しました。まあ今はすごく柴犬人気あって、たくさん残念がある方も多いですけども、まあ仕方ないかなと気質的に思っています。制限の話をずっとしてきましたけども、僕はもうそれだけじゃなくて、やっぱり噛まない犬に育てるためにはどうするかっていうところを言うと、もうやっぱりちっちゃな頃から触れ合いですよね。それも良質な触れ合いだからパピーパーティーを開いてます。パピーパーティーに関してはできればもっと日数増やしたいし、全国で例えば月曜日はここ、火曜日はここっていう感じで、いろいろこう回れるようなシステム作りも今目指して動いてます。ケージフリーのホテルは増えるし、増えるべきだということはもう10年前から言ってますけども、安全じゃないと存在意義が薄れますよね。犬を安全に育てて、事故のないホテル作りのノウハウは、どんどん提供できると思うので、お問い合わせください。では。